皆さんこんにちは。アウトドア大好きあかりんです。あかりんがアウトドアで好きなもののガチャガチャを発見しましたのでご紹介いたします。組み立てがいるので組み立てます。せーの、はご覧ください。いかがでしょうか。焚き火でございます。キャンプファイヤーとも言いますね。下の丸太は簡単に組み立てることができました。そしてライトをつけるとこんな感じ。火がしっかりメラメラと燃えております。めっちゃあったかい感じがします。気のせいかもしれませんが、キャンプの日ってなんであんなに見てられるんでしょうか。ずっと見てられますよね。5色展開1回400円です。ぜひ探してみてください。チャンネル登録